府県スイマス芸人森高志です。はい、岐阜城、はい、岐阜城、はい、岐阜城ですね。はい、岐阜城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 、岐阜、はい、ご案内しましょう。岐阜城とかけまして、楽しい時間と解きます。その心はどちらも眺めがいいでしょう。いかがでしょうか。お笑いは僕そうですね、僕子供の頃から笑点が大好きだったんですね。バラエティ番組とかあんま見なくて、笑点を見て育った人間なんです。だから最初は落語家になりたいなと思ったんですね。言葉で人を笑わそうみたいな。でそこで好きだった落語家さんが笑福亭仁鶴師匠で、その落語家さんの師匠のやっぱ仁鶴師匠を見たくて、お父さんに大阪に行きたいって言ったら、難波グランド花月に連れてってもらったんですよ。でその時に、演芸コーナーの鳥が仁鶴師匠だったんです。その時最初に出てきたのが漫才コンビの テンダラーさんだったんですね。で僕その時テンダラーさん初めて見たんですけど、すごい場所もいい位置で、前から2番目ぐらいの場所で見たんですけど、目の前でもうテンダラーさんが漫才をやるんですけど、迫力がすごくて、なおかつお客さん全員をドッカンドッカン笑わしていくんですよ。それを見てすごいかっこいいなって思ったんです。それでよし、僕も漫才師そしてお笑い芸人になろうってその時決めました。2010年4月にお笑い学校に入りまして、1年間やって、その年の秋から入りましたので、デビュー祭は2013年ぐらい、だら NSC でいうと大阪でいうと35期生ぐらいだと思います。僕だと NSC 18期ぐらいですか。僕は愛知県 の一宮市というところ出身なんですが、すごい岐阜に近いところなんですね。と言いますのも、僕のお父さんが岐阜出身なんです。岐阜の揖斐郡というところ出身なんですね。だからその縁もあってか、よく長期休暇とかは岐阜に遊びに行ってたんです。でしかも岐阜にすごい近いので、土日とかはなんか名古屋に遊びに行くよりかは岐阜に遊びに行くことが多かったんです。で子供の頃なんかは岐阜にカラフルタウンっていうでっかい商業施設があったんですね。だからもうそこに遊びに行けば楽しかったので、もうずっと土日とかも岐阜に遊びに行ってましたし、それこそは長い休みの時間はもう岐阜で、もう夏は虫捕りをしに岐阜に、で冬はスキーをしに岐阜に行くことが多かったので、もう子供の頃から岐阜にはすごい慣れ親しんでましたね。うちのおばあちゃんが実はスキー場 の食堂で働いてたんですよ。だからそのおばあちゃんが僕やっぱご父様好きだったので、そのスキー場に行けばそのおばあちゃんに会えますし、でそれもあって、また夏とかはやっぱり山の中に住んでるので、そういう山に詳しいので、ここ行ったら危ないよとか、ここ行けば虫がいっぱい取れるよっていうのがいろいろしてくれたので、当時としては本当にすごい大きな存在でもありましたね。である日なんか夏とかに、それこそもう本を読んだ知識で虫を取りに行こうと、本当のガチの昆虫採集に行ったことがあるんですね。で1日かけてカブトムシかクワガタムシ捕まえるぞって頑張った結果、おばあちゃんのことを聞いて頑張った結果取れたのがカブトムシのメスだったんですね。そしてえーってなったんですけど、まあ、とりあえず虫取れたからいっかと思ったら、その夜に見つけたでっかいカナブンの方が大きくてショックだった思い出がありますね。コンビで活動をしてたんですね、お笑いコンビ で。それをちょっと解散をしまして、ピン芸人になったんです。でピン芸人になってどういう風に活動していこうかなって迷った時に、岐阜県スイマス芸人になりませんかって誘いを受けたんです。で最初僕はどうしようかなって迷ったんですけど、さっきも言った通り、もともと岐阜に愛着はありましたし、僕趣味が読書なんですけど、僕の好きな作家さんが岐阜出身の方がいっぱいいたんですね。まあ、古くは坪内逍遥とかで、最近の方だと米沢ほのぶさんとか、浅井亮さんとかで、池井戸潤さんも岐阜出身で、それをピンと来て、よし岐阜県スイマス芸人になろうって決めました。虫捕り、虫捕り、虫捕り、はい、虫捕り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 、あ、はい、
ご案内しましょう。虫取りとかけまして、昔の移動の手段と解きます。その心は、どちらもカゴが必要でしょう。いかがでしょうか。いっぱい今日はちょっと小説を持ってきましたね。それを紹介したいなと思います。じゃあまず僕が一番好きな本から紹介しますと、こちら先ほど言ったの米沢ほのぶ先生という方が書いた遠回りする避難という作品なんですね。これはですね、評価シリーズっていう一個の推理物小説があるんですけど、それのシリーズなんです。高校生の男の子が探偵役になって、そのシリーズで小説に書いて、その場合お金中で本当に小説に水を吹いて読んだ瞬間に思わずおーっと、もうため息がついちゃう、そんな感じの作品だと思いますね。だから結構これおすすめします。じゃあ次はもうせっかくなんで、トータルテンボスさんへのちょっとおすすめ小説を今日持ってきまして、まずじゃあ藤田さんからいきたいと思います。藤田さんへのおすすめ小説は、これですね、はい、こちらの永田俊也さんという方が書いた県立小金虫高校野球部という作品ですね。藤田さんは高校球児と聞きまして、まあ、今でも野球ファンということなので野球小説をおすすめしようと思ったんです。で結構バターイチルヨッカーチャーイチルヨッカーチャーで、なんでこれをおすすめしたかっていうと、もっと野球部の視点からこの本はどう思うかってのを知りたいんですよ。僕野球部とかじゃなかったので、そういう運動とかしなかった人間からするとやっぱ面白いんですけど、もっと野球部からするとこういうふうに お金に物を言わして、そのチームを強くするっていう感じはどうなのかなっていうのはちょっと感想も聞いてみたくてこの本をご紹介しました。続いて大村さんにちょっと紹介する本を持ってきました。こちらでございます。こちら笹生陽子さんという人が書きました家元探偵増野君県立高校ぼっち部という作品なんですね。でなんでこの作品をご紹介したかと言いますと、僕の中で大村さんってやっぱりそのすごい面白い漫才を書く人なんです。でそういう筋道立てて漫才を作るというか、僕の中でそのトータルさんの漫才ってジェンガみたいなものと思ってて、こう積み上げて積み上げて最後に爆発する笑い、まさにもう倒れる、もうそのうわーっていうちょっと思いをちょっと大村さんにぜひちょっと感じてもらいたいというか、その自分たちの作っているそのとか披露している漫才に近いものを感じてほしいなと僕は思ってこの本をご紹介いたしました。そうですね、もうチャレンジというかもう夢なんですけど、僕やっぱりさっきもここまでずっと話している通り本が大好きなんですよね。でなおかつやっぱ岐阜県出身の作家さんの本がやっぱり大好きですので、やっぱり夢としては古本屋を出したいんです。それこそもう岐阜古本屋っていう名前をつけて、もうお笑い芸人ならではのカラーだとか、それこそ岐阜県出身の作家さんを中心とした自分の好きな古本をバーッと並べた古本屋を出したいと思っています。実はですね、もう今いろんな方と話とかしてて、実際に古本屋を営まれてる方とか、そういうのに携わってる方とかとお話をして、ちょっと古本屋を出そうというちょっと、プロジェクトというか、そういうのはちょっとずつ始まってるんですね。そしてやっぱもう一個の夢が、やっぱり僕読むのも好きですけど書くのも好きなんですね。だからやっぱり自分もいつかはその小説家としてデビューしたいんです。でどうせだったらやっぱり岐阜県住みます芸人ですので、岐阜県をテーマにしたというか、その土地をモデルにした小説を書きたいと思っています。そして、今もちょっと今実は動きを始めてまして、岐阜の大垣市というところでこの夏開かれる大垣の短編小説コンクールというのがありまして、それに出品する作品を今書いてるところなんです。でそこでもし優勝とかして賞を取ったりしたら、もしかしたらいずれ僕が本を出版する足がかりといいますか、そして僕の名前が売れるチャンスじゃないかと思っています。そのすいます芸になってまだ始まったばっかりかもしれませんが、僕のこのギフル本プロジェクトはスタートしたばっかりです。ぜひ期待してください。古本屋とかけまして、よかったら俺の家寄っていかないと解きます。その心は、どちらもねえうち行かないでしょう。いかがでしょうか。